はい、今日もハロウィンに関することかな。はい、皆さんおはようございます、セノンです。はい、昨日ね、かぼちゃこれね、子供に見せたらね、お母さん顔って言われました。怖くないって顔がって言われました。顔がね、問題なんだ私。とりあえずかぼちゃさん作りまして、でもう一個作ってもかっぱ顔がね笑えるって言われてしまいました。はい、でちょっとマフラーの方、あのウィスターブルッコモールってやつ、モール糸をね編んだんですけれども、なんとですね3段目、これ今2段目3段目編んでる途中なんですけど、3段目の3分の1ぐらい残して糸がねなくなってしまいました。100メートルぐらいあった糸なんですけれども、新しい糸を買ってくる、同じ糸をね買ってくるのか、それともこうこっちのね練習で使ったこの糸とか他の似たような太さの糸で続きを編むか、ちょっと悩んでおります。あの編むにしてもちょっとね、さすがにこの段のね途中から編むのもなーっていう、どうせだったらね段で終わってそこから編みたいかなとも思うので、どうしよっかなと今考えております。考え中でございます。はい、で、はい、気を取り直して、はい、で本日なんですけど、まあかぼちゃさんも作ったと、でまあちょっと私の中でピカーンとひらめいたことがございましたので、今日もちょっとハロウィン関係をやっていきたいかなと思います。で何をするかというとですね、まずクモの巣を、やっぱハロウィンといったらかぼちゃとね、魔女とか黒猫とかクモとかなんかそういう感じで、ちょっとクモ、お空じゃないですよ、あの虫の方のね、クモ関係ちょっと苦手な方もいらっしゃるかもしれないんです。で、あんまりね、リアルなものではなく、可愛らしく作れたらなと思いまして。で、まず、クモの巣を作ろうと。で、クモの巣ってどんなんだと思って、まあ、考えながら、ちょろっとしか考えてないんですけど、はい、はい、コットンのね、糸なんですけれど、はい、使うのはね、今回、ちょっとコットンの糸なんですけど、レース糸と同じぐらいの太さなので、レース針05で編もうかなと思います。で、まず、この輪の中に、輪から始めますけれども、ここではちょっとね、ちょろっと考えたんですよ。クモの巣っぽいのどうなんだろう。で、今これ柱が6本で作ってるんですけれども、もうちょっと多い方がいいかなと思ったので、8本ぐらいで考えております。だから鎖編み3目で立ち上がって、そこからまた3目ぐらい編んでから、はい、輪の中に長編み。で、この長編みの足が8本になるように編んでいこうと思います。これで2、3、4、5、6、7、8、8本になったので輪を縮めていこうかなと。1、2、3目編んで、よいしょ、立ち上がり3目目のところで引き抜き、ここがね、これだけだとねもうお花なんですけれど、ここからまた1、2、3目で立ち上がって、次2、3、4、5目ぐらいかな、5目ぐらい編んだらこの長編みの上に長編み、まあ方眼編みの放射線状って感じですね。まあクモの巣&クモでね、ちょっと苦手な方もいらっしゃると思うので、あんまりこうリアルな感じじゃなくって、ちょっとかわいいというか、可愛くはね私の場合ならないと思うんですけど、これを見れば分かる通りもうな何でしょうねって感じになっちゃうと思うんですけれども、まああんまり
まあ、ちょっとハロウィン気分が味わえるこという感じのブレスレットを目指そうかなと。三目編ん、あ、違う、なんで三目編んでんだ、違うでしょ、5目でしょ、4個と。5目編んでは長編みの上に長編みと。でこれね、どうやったら蜘蛛の巣っぽくなるんだろうって、ちょっとまだねあんまり分かってない。で次また3目立ち上がりまして、次7目かな、7目鎖編みしては長編みの上に長編み、また1、2、3、4、5、6、7、7目編んだらまた、はい、長編みの上に長編み。1、2、3、4、5、6、7で立ち上がり1、2、3目目のところ編んで、はい、でどうやったらいいかなと。ここからね、蜘蛛の巣っぽく見せるためにはどうするっていう話で、蜘蛛の巣ってこう最初に線が、まず蜘蛛さんは最初にこう線を張ってそこにこう編んでいくんですよ。なのでこのここですね、ここの出っ張りがあれば蜘蛛の巣っぽく見えるかなとか思ってまして、なのでこっからもう一段かな、もう一段大きくやってみます。もう一段大きいとかなり迫力あるものになるな。で、もう一個、1、2、3目編みました。でそこからさらに1、2、3、4目ぐらい編んで、1、2目編んで、この4目目のとこ拾って引き抜き編みをこの4目分も編めば戻ってくるかなと。ここから1、2、3、4、5、6、7、7、8、9ぐらいかな、9ぐらいを編んで長編みの上に長編みをして、で同じですね、あのここでまた1、2、3、4つぐらい編んで、さらに2個編んでからこの4目、引き抜き編みをして戻ってこようかなと。でまたここからよいしょ、1、2、3、4、5、6、7、8、9目編んで、次の長編みの上に長編み。まあね、あのこんなあまり一年中ねハロウィン、ハロウィンって感じでこういうのを身につけている方もなかなかね、特殊というかあんまり人口的には少ないと思うので、まあこの時だけの限定なので、そんなにね、作るのに手間かかってもなんだし、とか思ってまして、で手軽にできて、まあこの季節感を味わえればいいかなぐらいのね、そんな感覚のものでございます。ちょっとあれだね、白いから見えづらいかもしれないので、はい、よいしょ、こんな感じで、ちょっとはあれですかね、あの蜘蛛の巣っぽく見えるかな。で 1、2、3、4、5、6、7、8、9 で、で一番最初の立ち上がり3目目のところ引き抜き編みするとこんな感じで、これはね腕についたらちょっとこう蜘蛛の巣ブレスレットにしたいなと。でここから今帯をこうぐるーっと回ってきて、ここで留めたいんですけれども、留め金というか留め口、このボタンを利用したいなと。
で、ここだとね、パカッと取れちゃうと、ここら辺から、ここら辺に入ればバッチリな気がしまして、ちょっとね、ここからは、まず、あれをしていかない。4目編んで、1目目拾って長編みみたいな形で、ちょっとベルトを作っていこうと思います。1、2、3、4。4目編んでは、1目目をスッと刺して長編み。いつもの私のやり口ですね。これを、ちょっと自分の腕の太さに合わせて、ここ、かなり幅のあるもの、モチーフなので、ここからぐるっと回ってくるって、そんなにね、いっぱい編まなくてもいいと思うんで、ここら辺ができればいいかなぐらいで。で、ここの先っぽにこれをつけようと思うんですが、これの形、このまんまだと面白くないので、黒い糸を使って、ちょっとクモさんを、これとこれを使って作っていきたいと思うんですけれども、ちょっとね、もう時間が時間なので、このクモさん作りは明日やろうと思います。それまでにね、このベルト、ぐるっと回って、いい感じの長さになるまでは編んでおきたいかなと。明日、クモさん作って、こう、取り付けてね、取り付けて、こう、まあ、ここら辺にバシッとね、クモの形したものがここら辺にビッて入って、止まって、ちょっとハロウィンチックって感じにしたいかなと思います。ブレスレットの本日はこの土台になるクモの巣部分ですね。土台というかクモの巣部分を作りました。明日、留め金、留め具部分を作ろうと思います。というわけで、また明日続きをやっていきましょう。それじゃあまた明日。じゃあ。